最近のモノオファーより嬉しい。謎解きブームの第一人者松丸亮吾。僕あの松丸くんちょっと仲いいんですけど、いや本当に負けたくないが、はいはいはい、その負けきた東大芸人高専の頭脳を生かし数々のクイズ番組を制覇。監修した謎解き本は累計180万部を突破。
全力で挑んだらいいことあんだなみたいな。ちっちゃい子からいつも応援してますとお手紙届くんですよ。嬉しいからそこに答えたいなって思うのはありますよね。天才がその頭脳だけではなく努力すく練習に練習を重ねた1週間、果たして見事成功し子供たちにかっこいい姿を見せることはできるのか。もちろん子供たちも見てると思うので、え、なんか結構何でもやっぱできちゃうイメージはあるので、はいはい、これやってくんないとちょっともう東大とか言わないでほしい。
およそ1キロ先、渋滞があります。そこから師匠の教えを忠実に繰り返す奏で、これは本当に全然全然違う。そして今回さらに強力な助っ人マン、ゆと師匠の弟子の奏です。ゆと師匠の母春奈さん、実はお母さんも太鼓の達人の親子コンクール優勝するなどの実力者。
と浅田さんがちょっと声小さかったです。おい師匠、浅田さんのせいです。